坂上ちゃんです。ということでね。はい。あ、キモノちゃん、100万人応援スペシャル第13弾。ねえ、キモノちゃんがですね、まあ、100万人目指すということで、応援動画をずっと、出させていただいておるんですけどもね。まあ、今、34万9千人。あ、35万、5万人なんか待ってたんですけど、ちょっと慣れない、ちょっとね、時間がもう来てしまったんで動画を上げております。毎回ですね、今はですね、毎日2回動画上げてるんで、1回目の動画が終わったこの間で今撮ってるんですよ。それでアップして2回目の動画を見るって形を撮ってるんですけども。ですね、34万9千人、あと65万1千人ですね。1人当たりですね、1.86 人の勧誘で、100万人突破するんで、頑張っていきましょう。まさかも頑張ってます。ということでね。はい、ということで、昨日ね、言霊誘導、ね、御礼誘導っていうのをね、やったんですよ。本名の河合匠さんでね、キモノちゃんの。でですね、ま、キモノちゃんでも見てっていう話が出まして、ダイレクトメールで、何人か、興味があるみたいね、キモノちゃんの気はどうなのっていうね、連絡が入りましてね、早速ね、やらせていただきました。まあ、二日連続、こう、御礼誘導ね、言霊誘導になっちゃいますけど、本当すいませんね、本当に。ね、ということで、ね、キモノちゃんなんで、ローマ的物、ね、キーなんで、キーですよね。キっていう音はこういう音でございますね。正直で威勢が良く、知力、体力ありということでね。曲がったことが基本的に嫌いなんですよ。まっすぐなんですよ。だからね、キモノちゃんって本当はまっすぐな人だと僕は見ておりますね。はい。ですね、魅力的な人が多いですね、だから。損と考えずに行っちゃう。ただね、非常に賢いんでね、そこら辺はちゃんと計算してると思います。あとですね、賢すぎて、周りが、頭良すぎて周りがついてこれない状態ね。だから、キモノちゃんのスタッフってみんなね、頭回転する人ばっかりだと思います。私ぐらいのレベルだと入れないですね、多分ね。痛いんで、まさかみ。そんな感じでね、弱点というか注意すべき点と言いますと、ここですね。孤立しやすいというところですね。孤立しやすい。どうしても周りがついてこれない。バーッと走っても周りがついていけない。だから孤立してしまうんですよね。だから、大勢の中に行って、変なことして仲間外れにされるっていうんじゃなくて、突っ走りすぎて一人になっちゃうってパターンね。はい。で、非常、あとね、愛情面とかがトラブルは多い、ね。非常にあるというね。ちょっと愛情面ですね。ちょっとだからその、感情の表現がね、ちょっと頭がいい分、ちょっとね、賢い分ちょっと苦手なのかなっていう感じの音が、キっていう音ですよね。どうでしょう？キモノちゃんに合ってるかな？どうでしょう？これはもうあくまでもキーの説明なんでね。で、キモノちゃんはこう、だからキーのつく人みんなそんな感じって感じで、名前の方でね。うん。まあ、これが前提にありますよっていう感じでね。まあ、あくまでもでもね、これはね、まあ、統計学って、まさがみちゃんちの統計学なんで、予想がどうかちょっとわかんないんですけども、そんな感じです。いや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 、でもね、もう34万、35万ってなったら、だんだんね、もうだんだんね、こう、増えてきてね、はい。そうですね、この夏休み中に結構ね、数字伸ばしておきたいなと私は思ってるんでね、毎日のようにこう、やらせていただいてるんですけども、どうでしょうかね。で、最近ね、よくね、キモノちゃんのとこからね、私の、キモノちゃんが、私の動画を上げてくれました。で、私がね、3週間で550人増えました。ね。当然だからお礼したいわけです。だから応援してるわけなんですよね。はい。その動画を見ずに来る人いるんですよ。和国の国から。誰？お前誰？まさがみって誰？お前誰みたいな。来るんですよ。誰って言われてもね、まさがみですとしか言いようがない。なんでこんな動画上げて、キモノちゃんにこびってんのみたいな。いや、こびってるんじゃなくて、もうすでに、こびる前に、私のことを動画に上げてくれて、私めっちゃ恩恵受けたんですよ。だから恩返しをしてるんですけど、逆だからね。だから、こびて何かをいただこうと思ってるんじゃなくて、先いただいちゃったの、俺。もう、キモノちゃんに。だから恩返ししてる状態。だから、まさがみ、お前誰みたいな。何こびてんの、キモノちゃんにとかって。よく来るんですよ、ダイレクトメールで。いや、違います。逆だから。俺がもらっちゃったの、さっき。こびるっていうことは何かを求めていくわけでしょ？売名であったりね。まあ、大手さんだったら売名であったりね。数字欲しいんで、YouTuber って。そういう人はいっぱいいますけど、私そういうのしな
ですよ。だからダイレクトメールなんか送ったらいつも言う通りね、迷惑なんですよ。ぶっちゃけ。よく言いますよね。中途半端な YouTuber が、言いますよ。中途半端な YouTuber が、大手さんの Twitter ね、フォローして、ダイレクトメールを送る。それダメだから、本当に。迷惑極まりないんで、そういう中途半端なことしないで、自分で頑張って気づかげてください。ね。わかります?誰に言ってるか。そういう人たちに言ってるんです。はい、ということで。私はだから、それね、そういうことしないの。それはね、ごま失態しますよ。あ、来るわ、来るわ、来るわ。それは向こうから来て、あ、来るわ、来るわですよ。ごまをする順番が違う。だからこれもういただいたんで返さなきゃいけないと思ってね、着物ちゃんがね、100万人目指しますって言ったんで、あげてるんですよ。そういうことですよね。そこをね、勘違いした人がね、私の動画も見ずに、ね、私の言葉を聞かずに、何こびてんのって言われるから、ちげえよ、みたいな。ほんとね、そういう人たちで大体ね、見てない。何も見てない。うん。ちゃんと見てたらそんな言葉が出るはずない。ね。そうですよ。最初にかなりバーッと550人増えた時はね、着物ちゃんから来ましたー。着物ちゃんから来ました。まさがみちゃんみたいな。まさがみさん、着物さんも応援してるんで私も応援します。みたいな。そういうのがいっぱい来てたんですけど、最近、お前誰が多い?だから、7月14日の着物ちゃんの動画見てください。下にリンク貼っときます。ね。見てください。いや、本当にね、なんだろう、要領よくっていうか、なんだろう、こうな、手っ取り早くっていうかね、なんだろうね、その、もう調べることとか考えることに時間を持たない人が多すぎ。大人も子供も。私もそういう時ありますよ。あ、ネットのニュース見て鵜呑みにして批判したり。でもそれで大失敗したんですよ、何回か。10年ぐらい前にもうすでに。だから、ちゃんと調べてやるようにはしてます。ただ、その時の時流に乗らなきゃいけないんで、調べきれない時ありますよね。その時は失敗しちゃいます、でも、うん。でもちゃんと調べましょうって感じですよね。時間がないから、忙しいからって。ね?あるって時間作れよって感じ。ただ、自分のね、時間を置くウエイトが、ちょっとね、いろいろそれぞれによって違うと思うんですよ。で、私は今何をしてるかっていうと、基本的にはね、まあ、キムちゃんの応援もしてますけども、基本的には、選挙と収益化して、ね、みんな言うんですよ。1000人ぐらいじゃね、月2000円ぐらいしかないから、ね、なかなかね、振り込みは8000以上だし、毎月収益ないよって。だからね、まさがみちゃん夢みたいなこと言ってんじゃないよって。ね、毎月毎月ね、収益があるわけないよって。ね、YouTube のすすめでもね、夢あるようなこと言ってるけど、語るなって言われてるんですよ、私。あっちこっちで。だから、今月ね、先月は仕方ないんです。7月の31日の、収益化の申請が降りたのが、大方半日過ぎた頃。だから、7月31日に関しては、12時間分しかないんですよ、収益って。だから、めっちゃ少ないです、当然。だから、7月分は今月振り込まれることはないですよね。ただ、8月分に関しては、9月に振り込まれるんで、8月目いっぱいやって、のっけから収益化して、振り込まれましたよっていうのは、私証明しなきゃいけないんですよ。YouTube のすべてやってる以上。ね。皆さんもう毎月毎月頑張ってたらなんとかなりますからって言ってる以上ね。もうのっけから私は収益化して、のっけから収益振り込んでもらおうと思って今必死。そっちに集中してるんですよ。だからいろんなことほったらかししてます。私は今収益を得ることだけ考えて行動してます、今月。まあそういう感じですよね。だからちょっと誤解のある人いると思うんですけど、ちょっとね、何もかもほったらかしで、収益がだけ、収益についてだけちょっと集中してるんでね、ちょっと、ね、ご勘弁ください。収益化だけが大事なんじゃないです、金額。でもね、私が YouTube のすすめ、毎週ね、月曜日ですね、月曜の16時から、もう毎週のようにね、YouTube いいですよって、ね。年金じゃ食べていけないから、プラスアルファで YouTube しましょうねっていうことをずっと言うてきてる中でね。その当の本人が、一月目からね、まあ7月はね、12時間しかなかったらダメなんですけど、8月は丸々31日あるんで、しかも8月は単価がいいと聞いております。その中で収益を上げてね、ね、9月にはこんだけ収益されたってね、振り込まれた金額は、言っていいっていうね、話なんで、そこはね、振り込まれた金額を発表し、できるように、今頑張ってるんですよね。
分かってますよ。毎月毎月収益出ない2000円3000円が普通の中で、いきなりね、金額を振り込んでもらおうっていうね、このおこがましさ。お前何言ってんだっていう人いてるかもわかんないですけど、これはね、9月の、私の収益発表の時に、ね、きっとね、あ、本当にこいつ振り込まれたんだって見てください。なんでこんだけ強気かって言ったら、私には確信があります。今までいろんな YouTuber 見てきたんです。で、1000人到達して、振り込まれたのが、収益化してから5ヶ月目、6ヶ月目っていう人たちをいっぱい見てきました。その中でも、いきなり振り込まれた人も見てきました。私よく、ググるんですよ。登録者1000人収益。ググんですよ。ほな、いろんな人がね、出てくるんですよ。で、その中で、ある一定の法則を見抜いたんです。これはね、また、9月の YouTube のおすすめで発表しようと思ってるんですけど、なぜ彼らは、初月、最初の月から、収益を得ることができたのか。ね。これは熱いですよ。今月もね、8月熱い。私が、始めてから収益化して、そしてですね、伸びた、手の内、どういうふうに仕掛けていったのかっていうのね、公開してます。包みかからず。私の件に関しては。ただ、人から聞いて、これ内緒にしといてねって言われたことはちょっと言えないんですけども、実際その、収益化してから、収益化するまで、私がいろいろやってきたことをフルオープンしてるんでね、毎週、月曜日の16時からね、見ていただければいいと思います。はい。暑いです、8月は。そして9月もね、このように言ってるんで、かなり暑い月にしたいと思っております。ということで、ちょっと脱線しましたけど、ぜひともね、まだね、着物ちゃん、見てない方はね、着物ちゃんを見に行って、ね、高評価を押して、登録していただければ、和国の国のものとして大変ね、嬉しく思います。それでは皆さんごきげんよう。また